大使館に電話をしてみて、電話口に出た方に、タイは観光ビザで入国できるんですかって聞いてみたら、こんにちは、人生に楽しい旅を、住明です。いやー、寒いですね。雪が結構降っていたので、雪景色と一緒に今回はお送りいたします。今回はタイの飛行機チケット徹底比較というテーマでお話しさせていただきます。前回の動画で観光ビザでタイに行けるようです。また、ビザなしでタイに行けるようになるようですというお話をさせていただきました。そうすると、実際飛行機って飛んでるのっていう疑問が湧いてくると思います。どこの航空会社がタイまで飛んでるの？もう一つは、どういった方法でチケットを探すことができるの？そして、安いチケットを買うなら航空会社はどこがいいのか、そういったことを調べましたので、お話しさせていただきます。ぜひ最後まで見てみてください。このチャンネルでは、海外のこととか、旅のこととか、最新情報のお話をさせていただいてます。これからもいろいろな情報を配信していきますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。それでは行ってみましょう。まず最初になんですが、タイの大使館に連絡をしてみました。それはですね、前回の動画でタイに観光ビザで行けるようですという話をさせていただいたんですが、実は観光ビザでの渡航が認められていないなんていうことがあったらいけないので、もちろん信頼できる情報源から得た情報をお伝えさせていただいているわけではあるんですが、念には念を入れてきちんと確かめるためにタイ大使館に連絡をしてみました。大使館に電話をしてみて、電話口に出た方に、タイは観光ビザで入国できるんですかって聞いてみたら、はい、大丈夫ですと答えが返ってきました。その後、特別観光ビザでの入国も大丈夫なんですかって聞いたんですが、それに関しては、現在は観光ビザのみですという返答が返ってきました。そして、タイに入国するためには、どの飛行機でタイに行っても大丈夫なんですかと聞きましたら、はい、大丈夫ですと返ってきました。そして、コロナ保険とか入国許可証は必要ですよねと聞きましたら、はい、もちろんですと返ってきました。めっちゃ返答早いと思って、なんかいろいろ聞こうと思ってたんですけど、質問することがなくなってしまって、ありがとうございましたと言って電話を切りました。このことから分かったのは、特別観光ビザに関しては、もう認められているという記事が多いんですが、まだ発表をしていない状態のようです。そしてタイへのビザなし渡航に関してもまだ対応が遅れているのか、日本ではまだ発表がされていないようです。ただ近いうちに発表はあるんじゃないかと思いますので、そちらも発表がありましたら動画でお伝えさせていただきます。あとコメントで観光ビザについてご質問いただきました。前回の動画で観光ビザを取るためには申請するために在職証明書とか在学証明書が必要になるという話をさせていただいたんですが、無職の人でも観光ビザを取ることができるんですかという質問をいただきまして、確かに仕事をしていると2週間の隔離期間もある中で観光としてタイに行くことは難しいと思いますので、どちらかというと仕事がない人の方が観光に行く人は多いと思うんですよね。そこで現在無職の人が観光ビザを取るためにはどのような書類が追加で必要なのかを調べました。まず一つは納税証明書もしくは非課税証明書。もう一つは大使館から身元保証書がダウンロードできますので、そちらを記載してその身元保証書の原本が必要になるということです。そして3つ目はその身元保証書に書いてもらった保証人の人、この保証人の人のパスポートまたは運転免許証のコピー。保証人の人は20歳以上の人で日本に在住している人、そして申請者と一緒にタイに行かない人、要するに日本に残っている人、それが保証人としての条件のようです。また、運転免許証のコピーを取った際に必ず自筆で署名をすること、それが条件になるということでございました。観光ビザに関しては、これ以外にも必要事項がいろいろありますので、そちらに関しては前の動画でお話ししておりますので、参考にしていただければと思います。前の動画のリンク、概要欄にも貼っておきます。それでは、フライトチケットを調べていきたいと思います。JAL のチケットを調べていきたいと思います。JAL で東京からバンコクまでという形で調べたいと思います。日付が1月の11日から29日にしてみます。これで検索をしてみます。出てきましたね。安いのが43,500円が片道、東京からバンコクまでという形であります。また帰りは安いのが37,000円でありますね。東京・バンコク間の往復はこのような金額帯になるみたいです。大阪からバンコクまで調べてみたいと思います。大阪からバンコクで航空券の検索をしてみます。はい、大阪からバンコクなんですが、
安いものが4万2000円のようです。帰りは安いものが3万5500円ですかね。であるようです。行きと帰り安いのを選択すると合計で税金や燃料サーチャージなどを含めて8万6080円と航空チケットがなってます。それではアナの東京からバンコクへ行くチケットを調べてみたいと思います。検索条件を追加した方が3日間の運賃を検索というふうにした方が前後の運賃が出てくるのでいいかなと思い、それで検索をしてみます。はい、こんな感じですね。1月の8日に出発して2月の8日に帰ってくる場合は13万2000円という感じで、それ以外にもチケットはあるんですが、ある程度高めの設定になっているようです。次は大阪からバンコクに行くチケットを調べてみます。これもまた同じように検索条件で前後3日の運賃を検索という形で検索をします。こちらも同じような感じですね。大阪からバンコク、バンコクから大阪という便ですが、安いのが13万円台というような感じになるかと思います。ある程度穴は高い設定に現在のところはなっているようです。それでは次にタイ航空を調べてみようと思います。はい。タイ航空東京からバンコク便ですが、片道が4万1050円となってますね。で、帰りが3万9820円というような料金です。それでは次はタイ航空で大阪からバンコク間へを調べてみようと思います。はい、こちら、大阪からバンコクへが4万1490円、バンコクから大阪が5万120円で、合計が9万1610円。だいたいこの辺りの価格帯のようです。少し、東京発の便よりかは高くなっているような印象です。ここまで JAL とANA とタイ航空を見てきたんですが、こちらの記事をご覧ください。ZIP エア東京成田発バンコク行きの旅客便運航開始、来年1月の9日から週1便という記事があります。ZIP エア東京は東京成田発バンコク行きの旅客便の運航を2021年1月9日より開始すると発表した。土曜の週1便を1月30日まで運航する。タイ大使館で搭乗日の入国許可を受けた人のみ利用できる。現在はバンコク発東京成田行きのみ旅客の利用ができるということなので、バンコクから東京へは今までもあったようなんですが、東京からバンコクへの便もこれからできるということです。また他の記事で見たんですが、2月以降のスケジュールはまだ明らかにされてないんですが、2月以降もこの ZIP エアで往復こちらが続きそうな気配があります。そちらも何か情報が分かり次第また動画でお伝えできればと思います。航空券の購入期限は東京成田発は搭乗日の8日前、バンコク発は出発予定時刻の90分前まで、予約の変更や払い戻しはできない。東京成田発の航空券の発売は12月15日午後6時より開始するということです。ですのでこの ZIP エアも調べてみようと思いました。こちらご覧ください。ZIP エアですね、ここの出発地のところ、東京と検索したら出てこなくて、成田で検索したら出てきました。なので、検索するときはお気をつけください。東京で出てこない、東京ないのかなっていうふうにならないように、成田と検索したらちゃんと出てきます。タイもスワンナプームインターナショナルと検索すると出てきます。はい、それで検索かけてみます。東京からタイの航空チケット。安っ。行きが1万6000円で、帰りが1万8000円ですね。はい、結構安いなというような感じですね。それぐらいで東京からは行けるようです。今ちょっと選択してみたんですけど、格安航空チケットになるので、機内食とかそういったものを他でつけなければいけないようで、それで一番バリューでいいのかなと、自宅で荷物が23キロあって機内食があってであればいいのかなと思うので、それで検索してみました。行きと帰り、それで選びましたところ、合計金額が46,660円となってますね。これで成田、バンコク成田間が行ける。成田が、16時40分出発で、バンコクに22時到着。バンコクが23時30分出発で、成田が
朝の7時15分に到着というような便になるようです。で、今土曜日だけというような形になりますので、こういうような土曜日と土曜日に行って土曜日に帰ってくるというような感じになるようです。はい、という結果になりました。 JAL、ANA、タイ航空、ZIP エアーと調べてきました。比較すると ZIP エアが格段に安いという結果になりました。状況も流動的だと思うので、航空チケットの購入を考えていらっしゃる方は航空会社のホームページでチケットをチェックしつつ、できれば念にも念を入れて、購入前に航空会社に一度確かめの問い合わせをした上で航空チケットを購入するのがいいんじゃないかなと思います。ぜひタイへの航空チケット、また他の国も今後だんだん行けるようになってくるんじゃないかと思いますので、そういった時に飛行機チケットを探すための参考にしていただければと思います。いつもいいねとコメントいただいてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、よければチャンネル登録よろしくお願いします。動画ご視聴ありがとうございました。